これからランチタイムだ。ビュッフェスタイルだ。レラの手作り弁当に舌鼓だ。そんなの見ればわかるでございますわ。どうして人様の庭でござなんか広げてますの。神社は公共の場所だぞ。勝手に独占するな。圭一の言う通りですよ。みんなのお庭にしますです。ふぅ、やっぱりリカちゃんはいい子だな。座りな、あそこ一緒に食べよう。ちょっとお待ちなさいな。私はどこに座ればいいんですの。お前に座る場所はないし、食べる分もない。大丈夫だよ、さとこちゃんの分もちゃんとあるから。ない、さとこの分も俺がいただく。そんなことは許せませんの、リカ。はい、お箸です。いやはや、ケイちゃん乗せるのうまいわ。ほんと才能あるのかもしれない。はい、お皿。みーちゃんもリカちゃんも。僕たちも頑張らないとなくなってしまうです。そうだね。よし、参戦と行くかな。いっぱい食べてね。ちゃんとみんなの分あるから。Man, it's hot. そのハンバーグは渡しませんか。Dude, Keiichi. Oh my god. I don't know how the fuck this happened. He's fine, it's lunchtime. ってやつはさ、どうしてこう味に対する賛辞が少ないんだろうな。食事中の団らんって考えがそもそも近代に入ってからだからじゃない。昔の人は無言で食事を済ませたそうだし、作る人もちょっぴり寂しかったろうね。昔の人は食べるのに忙しくて味を褒める暇もなかったのですわ。でもね、美味しいの一言だけでも嬉しいよ。苦労の甲斐があったかなって。
味しいです。なんだよ、サトコ。その挑戦的な目は。皆さんには、レナさんのリンゴを獲得できるだけのサンジが用意できまして。強気じゃんよ。ボキャ品のあんたに、どんなサンジが思いつくっての?では、ご覧あそばせ。お弁当、サトコも美味しかったよ。悔しければ、レナさんにご褒美がもらえるようなサンジをお考えあそばせ。サトコ、それで勝てたつもりとはね。あんたらの底の浅い技とは訳が違うものを見せてあげようじゃない。それは頼もしいぜ、ミオ。それはどんな技なんだ。やるのはケイちゃん。はあ、見せてもらおうではございませんか、豊島のあがきを。本当に美味しいよな。これってさ、全部手作りなのかい？あ、ううん。実はね、これほとんど冷凍物なの。じゃあ、レナの手作りのってどれだい？ふ、え？Just talking about ooh that easy.
Hold on, I gotta refill my water bottle. I'm gonna pause it really quick. This is more for you guys anyway. I'm gonna let it run. I'll be right back when it's on. I'll let it run. Oh boy. Hey, stop. No. Get. Come on. Oh my god. レナの匂いがしたから。レナの手作りのリンゴのウサギさんが食べたいな、なんて。ケイちゃん、殉職見事なり。どうよ、さとこ。うちらの完全勝利だね。こんな手、信じられないですの。悔しくないもん。I'm back. Hello. Riko-chan, 食べないの？塩水強すぎたかな？この。Wow. So the delay isn't that bad. It feels like I'm like literally talking to you. Usagi-san がかわいそうです。Oh, really? 助けてあげてほしいです。Shit, Rage is here? What up, Rage? I don't know, you ring. I don't feel lurking. これでみんな寂しくないよね。これ、リカちゃんにあげる。ね、ね。僕たちが勝ちましたです。Oh, Keiichi. Oh, yeah. Oh, yeah. Yo, why are you guys hating on my boy? That's my man. I love Keiichi, dude. Like, hey, what? That's Cap.
You know, all of what Dom said is true. Fuck yourself, Dakota. じゃあね、レナにケイちゃん。また明日ね。ミオ、今日はありがとな。楽しかったぜ。また明日ね。Okay. I think after this, I do want to get my blade pointed, though. I've not played in a minute. 付き合ってくれてありがとう。楽しかった？ああ。楽しかった。まだ家に帰るのが惜しいくらいだぜ。あ、じゃあさ、ちょっとだけ寄り道してもいいかな、かな。寄り道？Sharp and edge. Yeah. ちょっと歩くけど、すぐ進むから。 If a girl asked you on a date, a small detour, you would definitely go, right? I would definitely go. Come to this trash bin over here. Hi. Reyna's always like the first one to lose her cool, so that's the reason why she's immortalized. In what? Orange hair. 何があるかな？久しぶりってレナの世はあのゴミの山かよ。ゴミじゃないよ。レナの It's not garbage. It's treasure. It's not garbage. It ain't garbage. 新しい山だ。ワクワク、ワクワク。Holy shit. Yeah, Reyna is like the epitome of like.Cute speech, the character. Oi, Mateo, I'm going to go. Like, Keiki's a normal person. He says Mateo. Like, wait. He says Waku Waku. Like, who says that? Iyo, Keiki-kun wa soko ni ite. Sugu sumu kara. Korobu na yo. Ashimoto ni kiyo tsukero yo.Spoilers, green hair girl is a game two. Green hair girl's game two. But we have a run back of green hair girl in chapter five. Whoa, what the? Dame dote desu ka?Dude, Tomatake, dude. What a giga chat. But, like, dude, he's more of a chat in the Steam version. Dude, look goated, ripped. If I could have this version, I would. It's okay. Yeah, look, they made him, like, kind of like an older guy. They made, like, an older guy in this one, but he's supposed to be, like, a younger dude. This is all three versions in one.No, the sadly the Steam version only has the original sprites, not the PS2 one. Not the console version.
おっと、あ、びっくりした。驚いたのはこっちですよ。 See, like, unlike in my opinion with the Umineko, where the console version sprites are just the best ones, there's like a debate for Higurashi. Like, you could debate all three of them, to be honest. I'm Tomitake. Free の cameraman, sir.ひなみざわにはたまに来るんだ。フリーランサー。写真ってのは被写体に断ってから撮るのが礼儀なんじゃないんすかね。ごめんごめん、メインは野鳥の撮影でね、断った試しがないんだよ。いやいや、夕闇に黄昏れる少年があまりにも絵になっていたんでね、本人の許可を取らずにファインダーを覗いたことを謝るよ。連れがいたのかい？お、彼女はあんなところで何をしているんだい？さあね、昔起こった殺人事件の死体でも探してるんじゃないですか？嫌な事件だったね。まだ見つかってないんだろう。ケイチ君お待たせ。待ったかな、この馬に蹴られる前に退散するかな。驚かせてすまなかったね、ケイチ君。どうしてだろう、だろう。どうだった？掘り出し物は見つかったか？うん、聞いて聞いて。あ、あのね。アンディ君人形ってあれか、ファーストフードの店の前に必ず置いてあるあの等身大人形の。そう、ランディ君。うー、かわいい。お持ち帰りしたい。あれはゴミだろ。お持ち帰りしたきゃしてもいいんだぜ。他の山の下敷きになってるの。簡単には掘り出せないし、あそこ明かりがないからすぐ暗くなっちゃうし。
俺も手伝ってやるよ。今日のうまかった弁当の恩返しってことでさ。レナ、あそこで昔なんかあったのか？ダムの工事をやってたんだってね。詳しく知らないけど。ふう。例えばさ、工事中になんかあったとか、事故とか。知らない。Oh, damn. You're an eye, that's it? That's it? And the BGM stopped? Does the Satan start chirping? Classic. A classic. Lena も転校生だったのか？俺はてっきり。だからね、それ以前のことはよく知らないの。ごめんね。Party. Right, acting kind of sussy. Just capping. I got a sick meme I'm gonna draw. Because I'm gonna look at it and be like, Randy 君人形?そりゃレナのツボだわな。レナがサトコやリカちゃんをお持ち帰りしたくなるのはわかる。だがランディ君人形だけは理解できないぞ。あんなメガネ親父のどこがいいんだ。そりゃレナに直接聞けばいいじゃん。どうせだって可愛いんだもんしか言わないだろうけどさ。レナはよくあそこ工事現場のとこへ宝探しに行くのか？ちょくちょく見に行くって言ってましたです。しかし年頃の女の子がゴミ漁りね。レナが楽しいならいいんだと思いますです。あそこはなんだよ。ダムの工事現場だったのか？何年か前に中止になっちゃったけどね。みんなで力を合わせて戦いましたです。そうそう、何しろとんでもない話だったんだよ。雛見沢が丸ごとダム湖に沈むことに一方的になってさ。
ごめんね。待たせちゃったかな、カノ。申し訳ありませんわね、ケイチさん。お化粧直しに時間をかけちゃいまして。さとこ、便所には溜めてから行け。一気に出せて楽で早いぞ。キャッ、花も恥じらう乙女になんて口の利き方。さてと、今日は快速にのっとり部員の諸君に是非を問いたい。彼前原圭一君を新たな部員として我らの部活動に加えたいのだが、いかがだろうか。ベノは異議なし。あはははは、近隣風情が私の相手を務められるかしら。僕もサトコも賛成しますですよ。全会一致おめでとう、前原圭一君。君に栄えある我が部への入部試験を許可する。順を追って説明しろ。俺はまだ入るとは言ってないぞ。何の部活だ。我が部はだな、複雑化する社会に対応するため活動ごとに提案される様々な条件か、時には殉教、あるいは逆境からいかにして。レナは弱いからいじめないでほしいな。仲良くやろうね。レナさんは甘えてますわ。弱い者は食いつくされるのが世の常なのでございますわよ。つまりみんなでゲームして遊ぶ部活なのです。先に断っとくけど、ままごと遊びみたいなレベルじゃないからね。一生いっぱいに命がかかってるくらい本気でかかった方がいいよ。楽しくやれればいいじゃないか。そう凄むなよ。快速第一条、狙うのは1位のみ。遊びだからなんていういい加減なプレーは許さない。第2条、そのためにはあらゆる努力をすることが義務付けられておりますのよ。もちろん僕も頑張りますです。レナも弱いけどね、精一杯頑張ってるの。よし、俺も本気でやってやるぜ。ケイちゃんに一応忠告ね。レナも結構えげつないからね。
難しいゲームはケイちゃんだけに不利だからね。今日は誰にでも分かるゲームにしよう。スタンダードにトランプのジジ抜きはどう？よし、受けてやるぜ。やっぱり罰ゲームがないと思えないよね。今回はビリに顔面落書きの刑、どう？わあ、油性じゃないよね。油性じゃないよね。上等でございますわ。じゃあカード切ってみんなに配るね。じゃあ、一枚抜くね。ま、終盤になればおのずとわかるし、最初はどうしようもないよな。Oh yeah, we game.Oh, yeah. They're gaming. このトランプ。They're playing game with old maid. まさか、みんなにはその傷で、そこに伏せたカードが分かってる？快速第2条ですわ。ケイチさんも勝つために最善の努力をなさいませ。いくつかのカードは特徴的だから、ケイチ君にもすぐ覚えられるよ。上等だぜ。この程度でハンデになると思うなよ。ケイちゃんの手札を右から言うぜ。3、4、9、ジャック、クイーン。グワッ！あ、ケイちゃん、グッバイ。ちなみに、ジジはダイヤの J なのです。うわどうカードを入れ替えたって見え見えですわ。鬼だ。こいつらは鬼だ。レナは鬼じゃないよ。Well, in the year 2023? That's crazy. ごめんね、ケイチ君。こっちがハートの3だよね。アーガリ！うわー！
Who Keiichi relatable for real? Get red, get sook. August 8th. ポイントは減点制ね。着順がそのままマイナス点。トータルで一番少ない人が優勝。では、ケイチはビリなので5です。やっぱりさ、綺麗なトランプでやらないとケイチくんに不公平だよ。いいのいいの。ケイちゃんだって男だし。これくらいの逆境は跳ね返せるよね。貧民風情は逃げ帰って涙で枕を濡らすのがお似合いでございますことよ。Yeah, you finally saw it? That's what I said earlier. I was gonna post this fire meme. Keiichi was never winning. And like no university wins. Kado が割れているのは5だったはずです。上がりましたです。Oh, okay. No one's thinking about kill or be killed. I said win the card game.欲しいのは7なんだ。What the hell? Go wild. これかな。さてどうかしら。聞いてみないとわかりませんことよ。見えた。これだ。なですって。7は一番わかりにくいはずですのに。ほら、ケイちゃん隠さない。この傷が確かダイヤの2だったよね。あれ？あー、みーちゃんがカード間違えるなんて珍しいね。違う。ケイちゃん、あんた、まさか。ダイヤの2を偽装したというですの？味な真似をするでございますわ。
圭一、一矢報いましたです。やったね圭一くん、大前線だよ。だよ、まあビリは確定だけどさ、最後にミオンから一本取れたから大満足かな。この回仮にケイちゃんが一着になってもトータルビリが確定するんだけど、嫌でしょ。当たり前だ。一騎打ちしようよ、ワンチャンス。勝てたらケイちゃん1位で私ビリの大逆転なんてどう？乗るでしょ。ワンチャンスだと？ルールを説明しろ。右手のカードと左手のカード、どっちがジョーカーか当てたらケイちゃんの勝ち。今後ろに回した時ジョーカーを抜いたってことはないだろうな。ケイちゃんが負けたら反対の手のカードも公開するよ。それなら OK でしょ。カメン乗ってやる。 Wait, I'm gonna let it keep running for a minute. I gotta be back. I gotta do cake time, so I'll be right back. どっちだろう。ケイチ君、慎重にね。ああ、もちろんだぜ。逆転の大チャンスだ。ケイちゃんは右のカードを疑ってる。じゃあ右にする？右？さすがミオンだよ。さすがミオン。ケイチさんは何を言ってるのでございましょう。
通って左。Cです。へえ。ケイちゃんはどうして右がジョーカーじゃないって確信できるの？右のカードが何かは俺にもわからないさ。だが左のカードがクローバーの7だってことだけはわかる。じゃあ残る右のカードがジョーカーなのじゃありませんこと？必ず左右どっちかがジョーカーという約束でしょ？ああ、左右のどっちかにジョーカーがあるのは本当だろうな。ケイチは勘がいいです。お？リカちゃん、それってどういう…つまりさ、クローバーの7はさっき俺がサトコのスペードの7と合わせて捨てたカードなんだよ。つまりミオンは捨て札を1枚拾って左のカードに重ねている。つまり。そうか、わかった。左のカードをクローバーの7に見せかけているんだね。ジョーカーは左手だ！初代部長として私も様々なプレイングを見てきたけど、ケイちゃん、あんたはベストだよ。ベストオブザベストオブザベスト。なんだよレナ、別に俺はインチキしてないだろ。先生堂々と。リカは慰める時にしか頭を撫でませんの。ここまで読んでくれると思ってたよ。賭けだった。ケイちゃんがおてんばさんの早とちりだったなら負けてたのは私だった。ケイちゃんはさ、この負けを誇っていいよ。部長、園崎ミオンの名において
前原圭一、あんたの我が部への入部を許可する。All right, other random news. Our God has spoken in Yu-Gi-Oh! Chat. これにて決着。本日の優勝は私、園崎美音。栄えあるビリは前原圭一。みーちゃんが後ろ手で細工したとき、またやるんだって思ってドキドキしちゃった。圭一さんが正解に触れる直前で止まったときにはかかったって思いましたわ。見事に引っかかってくれましたです。楽しくなるようにみんなで盛り上げましたですよ。お前らみんな鬼だ、人出なし。さてケイちゃんに罰ゲームだね。今日は部活の初日だしね。ソフトに行こうかね。いきなり登校拒否になられちゃ困るし。さーて、行くよ。やめろ！Alright, I think that's where we're stopping for today. Alright, no more of Higurashi today. I might do a horror game later, but I'm gonna replace some Naraka. Later. Okay, signing off.